私の目標4万人のお客様に来てもらうために南のセクシーポイントを公表します。そんなことはしなくていいです。今年は町ぐるみで頑張り鎖骨です。あ、今年は町ぐるみで頑張ります。五ヶ瀬ハイランドスキー場。9時半に全国のスキーヤーが今すぐ五ヶ瀬に飛んできたくなるように南可愛く飛びます。ぴょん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 。今すぐ五ヶ瀬に飛んできてぴょん。五ヶ瀬ハイランドスキー場。永田さん、清原さん、ちょっと目つぶってもらっていい？南ちゃん、今シーズンはインストラクターの気合が違う五ヶ瀬ハイランドスキー場。あ、どうした？チキン南蛮定食に南っていう字が入ってるじゃないですか、うん、だから今年はチキン南蛮定食って呼びません？賛成。いいアイデアだね。チキン南蛮定食と注文したら50円オフ。五ヶ瀬ハイランドスキー場。南さん、五ヶ瀬ハイランドスキー場を盛り上げるために俺たち地元の中学生ができることって何ですか？私と一緒にイエーイって言って。イエーイ。今年の五ヶ瀬は盛り上がる予感。五ヶ瀬ハイランドスキー場。ねえてっちゃん、久しぶりに二人きりだね。あれあれ、みなみちゃん、もしかして俺たち入れ替わってない？やったー、五ヶ瀬ハイランドスキー場。みなみちゃん、あのスノボのやつやってもらってもいいですか？仕方ないな。こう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 。スノボをやるなら五ヶ瀬がいいっす。五ヶ瀬ハイランドスキー場。日本全国のスキーヤーの皆さん、数々の賞を受賞している五ヶ瀬ワインはなんと 100% 五ヶ瀬産のブドウだけで作られています。雪もワインもわしも天然。五ヶ瀬ハイランドスキー場。ねえママ、ゆきちゃんね、五ヶ瀬にたくさん雪が降るように雪だるまのてるてる坊主を作ったよ。これありがとう、ありがとう。いい話だなと思ったら来てください、五ヶ瀬ハイランドスキー場。ねえてっちゃん、みなみはとっても幸せだよ。大好きな人とこんな素敵なところでずっと一緒にいられて、この愛が、この雪がずっと溶けなければいいのに。五ヶ瀬ハイランドスキー場。私とてっちゃんが住む五ヶ瀬町は宮崎県の端っこにある人口わずか4000人の小さな小さな町です。でも五ヶ瀬には美しい自然があります。ここで巡り合う温かい料理があります。冬でも美味しいソフトクリームがあります。ここだけにしかないワインもあります。チキン南蛮定食もあります。そして僕たちが精一杯おもてなしをする寒いけどあったかいスキー場があります。雪が降る今年も、雪が降ることをみんなでお祈りしながら、今年は五ヶ瀬の町のみんなであなたが来るのを待っています。女子が来るのを待っています。あなたに来ていただくために1年間ずっと準備をしてまいりました。南も日本で一番南のスキー場も結構リアルに困っています。今シーズンは CM を見るだけでなく五ヶ瀬ハイランドスキー場にぜひぜひ遊びに来てください。来てください。